イラント来たぞ。おい、皆さんこんにちは、ゆずきしろです。はい、今回やってまいりましたバイオハザードレジスタンスのお時間です。ということでね、今回ね使っていくからキャラはこちらサミュエル、あの完全脳筋キャラです。こちら完全脳筋キャラでねプレイしていきたいと思いますよ。で、あのちょっと他にもねキャラクターがいるんだけど、バレリーちゃんね、ジャニアリーちゃんはねちゃんと分かってる人が使わないとね、あの大変なことになりますんでね、あの脳筋アタッカーでいきたいと思います。今回近接がねとても強いみたいでね、このサミュエルがこれをねいかに使っていくかっていうのがね大事になってくるんじゃないかな。ということでね、一応ね最初このキャラクターはあの銃は持っておりません木がね1本あるぐらいなんですよね。一応最初に銃をね一応買っていった方がいいかな。結構ねあの強いんだよね、近接の武器とかも。みんなね今何試合かやってんだけど、結構みんなね弾節約するためにねあの棒とか出てめちゃくちゃ殴ってんのそれが意外と楽しかったりするんだけど、さあうまくやれるかな。うまく力合わせないとねクリアできないんでね。わあ金属バッタある、クイックドローアーミーある、クイックドローアーミー買います。弾薬をちょっと買っとこう。アイテム、あ取れちゃったあそうだ、ちょっと待って、クイックドローアーミー、あちゃんと選択されてる。まずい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 、ちゃんと狙わんと倒せんぞそれ。こんなしょっぱなからさそんな強いやつ出てくる、びっくりしたんだけどしょっぱなから負傷しちゃったよね。いや結構ね敵がねもうワンザがね配置してたりするんですよね。あワンザあった、ちょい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 、まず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 、あナイスナイス、やっつけたか、やれたか、あナイス、キャブルぜキャブルぜ、オッケーオッケーオッケー、あそう罠あるぞそこ、あぶねあぶね罠踏むとこやったわ。あなんだなんだ、おークレジットありがたい、なんかないかな、アイテムください私にも、ないかなアイテム、みんな持ってっちゃってんだこれみんなに取られちゃって、あー手榴、あ罠あったのそこ、マジか踏んじゃった、死体と重なってたもんだからこれ全然気づかんかったな、やばいやばい後ろからかじられてるわ、ちょみんな協力しないとダメなんだってば、あれ強えやつじゃん、おかしいの動きしてやがるぜ、あナイスナイスナイス、お回復助かるありがとう、一応もらっとくか、アイテムが特に何もなかったからな。で、はめて、あ出口開いたよみんな、こっち来ればいけるってよ、敵強いけどな、ちょっと痛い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 、よし第一エリアクリア、無事達成ですね、よかった。こっから難しくなってくるよ、第二エリア、どうしようかな、弾薬が一応たくさん手に入ったんだけど、金属バット買っとくかな、金属バットと弾薬ちょろちょろ、アイテムアイテム弾薬、
あ、草欲しい、草欲しい、臭いな。あ、アイテムがいっぱいだ。なんか置いてっか、このこれ置いてっか、いらないよな。バットあるもん。そうね、バットね、装備しとこう。ショートカット、ここ。あ、電気消えてたんだな、これ。ワンワンいるよ、ワンワン。まだいるぞ、そこ。ちょっと、どうなった、どうなった。やっつけろ、やっつけろ、やっつけろ、やっつけろ。痛い、痛い、痛い。結構痛いぞ。痛い、痛い、痛い。ちょいちょい。あ、ナイス、ナイス。お、なんかあそこにアイテムあるぞ。がっつり撃たれまくったな。しかしよ、いけるか。じゃあ銃にしよう、不安だから。あ、ナイス。じゃあちょ、こっち開けるね。こっち大丈夫かな。敵いない。あ、いるじゃん、奥。防弾ベストみたいなの着てんな、あれ。あ、ナイス。鍵いただき。他は弾薬か。うわ、嘘やろ。ちょちょちょ、弾なくなった。ちょちょっと、アイテムがなくなっちゃったよ。やべやべ、強えぞそいつ。気をつけろ、気をつけろ。あー、助かった。ありがとうね。びっくり、びっくりするくらい強かったぞ、あれ。もういったか、いったか。大丈夫か。いやー。クリカがいいのか。クリカ火持ってるやつじゃないとな。うわ、マジか。タイラント来たぞ、おい。ちょちょ、これどうやって使うん、これ。うわー、厳しい。こんな狭い道でそんなことされたらきついぞ、これ。しかもクリカと共に来たっていうのがやばいよな。まずい。しかもゾンビボーナスも来てる。ボーナスゾンビもいいのか。あれやべえな。グレネード。やっつけれたか。アイテム、あー、もうなんもないんや。ちょっと修復だけしとこうかな。さっき弾ゼロになったんだよな。弾いっぱいあったはずなのに。バグかな。怖えの。やべえの。いける？私がやろうか？オッケー。生きてねえか、それ。クリカ。ナイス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 。うまいうまいうまい。あぶねえあぶねえあぶねえ。うわ、ボーナスゾンビじゃん。やべえよ、ボーナスゾンビや。やっつけたか、ボーナスゾンビも。よいしょ。やっつけたかな。なに、後ろからいたってか。まだ残っとったか。倒しきれんかったんだね、そっちで。いるぞ、まだ後ろ。ナイスナイスナイス。あ、おいいね、弾薬いただき。ふう。
穴があったんかいな。全然見えんかったやん。早く早く解除して。まずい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 。いろいろとまずい。いろいろとまずいよ。あぶねえな、おい。回復できんのかこれ。あ、くさ。使っとこう。何人も残ったか。瀕死、瀕死だけどね、残ってるメンバー。ボーナスゾンビが来てんのか。ナイスナイスナイス。やったかやったか。あ、感染チルスプレー一応いただいとこうかな。よし、なんとか第2エリアクリア。結構大変だったね第2エリアね。そして、次第3エリア。第3エリアがね、鬼門なんだよ。すごく難しいんですよ、ここからが。やること分かってないとね、もうただ迷子になるだけなんだよね。ちょっとこれ先に使うか。で、何買おうかな。弾がね、ちょっといっぱいあったんだけど、リペアキットも1個買っとくか。グリーンハーブ。ハブ3、マシマシ。銃はね、ちょっと買えないな。弾いっぱいあるんだけどね。こっちの方がいいかな。買っとくか。ちょっと多分買えないかな。そうだね、弾いっぱいあるからな。で、ちょっとショートカットに入れとこうか。せっかくこれ持っててるから、これをショートカットにしとこうか。あ、そうだ、先にちょっとリペアで直しとこう。もうバットが壊れそう。よし、行くぜ。なんかいるな。パンチしたいけどさ、消えちゃうよな。わ、強っ。オッケー。やることが決まってんだけど、クレジット、あ、ハーブ、ハーブ取れんなこれ。弾薬、クレジットで、これを下ろして、先下ろして上に行かないといけないから、これでちょっと上行きましょうかね、こっち側から。よし。で、ちょっと体力減ってるから回復して。もう今度にリュック背負ってるやついるな。オッケーオッケー。あのリュック背負ってるやつを倒さんと。うわー、あっちタイラント来てるじゃん。まずいな、おい。いや、ちょっとタイラントこれ投げたいんだよな。グレネード。うわー、届かんな、あれ。届くか。無理かな。ちょっと待ってね。ショートカットでこっちちょっと変えとこうか。グレネード使っちゃったから。こっち側の探索を先に済ますか。あ、ブルーハーブ、ブルーハーブいただき。で、これを壊さないといけないんだけど、あ、ちょっと弾薬、あ、あそこに鍵のやつがあるな。こっから壊せるかな。あ、いける、上からでもいけそうだ。ちょっと当たっちゃうかな。
あー、あそこか。ちょっと待って、あ、ナイスナイスナイス。あとこれ壊すだけなんだけど。お、壊れた？あ、ナイス。みんなについていこう。行けたみたいだね、なんとかね。みんなどこ行った？あっち側か。あ、オッケーオッケー、あそこだね、きっと。向こうにいるのか。とりあえずここがいつもクリアできなかったんだけど、やっとここクリアか。やば。どれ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 。あー、嘘でしょ？ワンワンいた？やば、ここ。ボーナスゾンビがいるやんか、これ。ちょいちょい視点がえらいことになるぞ、これ。ちょ、回復。死んだ？生きてる？まだ。ちょ、弾がなくなったな、もう。よし、脱出か。最後めちゃくちゃなことになったけどね。なんとか脱出することできました。もうダメかと思った。全然開かないもん。ここね、初めて脱出できた。やりました。ありがとうございました。ということでね、無事脱出成功です。ありがとうございます。あの最後の建物のところが結構難しくってね、あそこでいつもね、何していいんだろうみたいなので、結構みんな わらわらしてる間にタイラントとか湧いたりしてね、大変なことになったりしてたんだけど、無事に脱出することができました。ありがとうございました。ということでね、バイオハザードレジスタンス体験版の方がね来ておりますけれども、またねちょっとあの動画の方撮れたらね、また動画の方でアップしたいと思いますのでね、そちらの方を楽しみにしていただけたらと思います。ということでね、動画のご視聴最後までしていただきありがとうございました。そしてね、いつも高評価ありがとうございます。ゆずきしろでした。最後までご視聴いただきありがとうございます。まだチャンネル登録してない方は下のチャンネル登録ボタンから登録よろしくお願いします。